にお詫びとお断りをいたします。次の石山寺行き、本日17時頃に発生いたしました踏切移動自動車立ち往生の影響により約4分遅れて運転いたしております。お急ぐところ恐れ入ります。電車到着まであとしばらくお待ちください。石山寺方面お越しのお客様にお詫びとお断りをいたします。次の石山寺行き、本日17時頃に発生いたしました踏切移動自動車立ち往生の影響により約4分遅れて運転をいたしております。お急ぎのところ